切なく、また激しく打ち上げいたします。僕が今生きているこの世界にどんな理想を描いたらいいの？どんな希望を抱き進んだらいいの？君がいたら何というかな。決して捕まえることのできない花火のような光だとしても、創作花火の始まりです。